一日が終わり、人々が家路へと急ぐ頃、俺の一日は始まる。営業時間は夜12時から朝7時頃まで。勝手に注文してくれりゃ、できるもんなら作るよってのが俺の営業方針さ。いらっしゃい。俺には母親はいません。向こうだって同じでしょう。へえ、中学時代の同級生にバッタリとはね。あのさ、ちょっと金貸してくんない？え、こちらの方が卵焼きを食べたいとおっしゃってまして。あ、いや、自信がなくて今でも怖い。たやすくないよな、弱さを認めるって。お待ち。これって君が吐いたし、グリーンピース、この形にしたら食べてくれるようになったってお母さん言ってたよ。空に浮かぶ、いただきます。どうだい、うまい。美味しいね。一日の終わりに心を温めてくれる時間、食べてみてよ。深夜食堂、東京ストーリーズシーズン2。 白い雲。